キャリーバッグが私の頭に落ちてくるよ、これ。ハイサイ、この夏新たな挑戦を求めて沖縄の田舎へ夫婦で移住しました。築60年の米兵向け古民家で始まる新たな沖縄ライフ、リノベに DIY、 離島への冒険など、大自然と共に生きる夫婦の物語をビデオブログで記録していきたいと思います。それでは本日も僕たちの人生にお付き合いください。行ってらっしゃい。行ってきます。いや、ね、私はあっちのキッチン綺麗にしとくからね。はい、じゃあ俺はバイク、あ、危ねえ、ヘルメット忘れてバイク乗る人いるかね。ダメだよ。じゃあ俺はバイクに乗って、うん、ちょっと秘密、秘密、うん、秘密だけど来週楽しみにしといて。来週、行ってらっしゃい。愛してるよ。私もロクもね。ロクちゃん、ロクちゃん、
しようよ。待って。うん？あと5本打ったら。5本？ 5本。間が悪かったのだ。スーパーの三栄のチーズケーキと、はい、あの庭で採れた月桃の月桃茶。美味しいな。うん。大輔さんも外で一緒に食べようよ。俺はね、実はもう食べちゃったんだよね。なんと切ってる間に食べてたらいつの間にかなくなってた自分の分が。何してんの。マジックよ、マジック。これがね、こうなる。いいね。じゃあ行ってきます。はい。よいしょ。じゃあ今日はサラダと、サラダ、トマトと、サラダって何？野菜。あ、そうね、野菜とトマトと片栗粉と牛乳と。あれ、俺、あ、スマホ持ってるよ。持ってる、行ってらっしゃい。あ、鍵持ってないんだ。あ、何か持ってないと思ったら全然出発しないじゃん。なかなかね、いつもだね。行ってきます。はい、いってらっしゃい。わー、逆光。気をつけて行ってくるからね。うん、気をつけてね。やば、すごい、調味料もこんなになってるし。そう、綺麗になったでしょ。うん、上等よ。使いやすいぞ、これで。あ、わか、頑張った。疲れた。今から俺が料理作るから。マジ、ありがとう。うん。